ハヤトの野望チャンネルへようこそ。今回は信長の野望大使 PK 井伊編をプレイしていきます。はい、というわけで今回もね、井伊編続きからプレイしていきます。前回最後にね、この中野城に攻めてきた15万人の大軍をなんと斎藤利光隊で打ち破ることができました。これで一気にね、対北条戦楽になったんですが、まだまだ予断を許さない状況が続いています。っていうのも、まあ領土が広いし、かなりその関東平野、軍を動員しやすい地形になってるんでね。まあただ一つ一つの城を見ると、もう結構兵出払っちゃってる城が多いんで、一気にね、領土半分ぐらい削っていけるんじゃないかと思います。というわけで今回もプレイしていきましょう。さあ行くぞ。さあ信長が国峰城に王手をかけているところで、つつじヶ崎に着いたみたいだね。もともと武田信玄の居城だったところだ。強行で59日強行しようか。さあ来たぞ、6000人、全員で出ればいいでしょう。我らの勝ちは揺るぎません。はい、いいね。いやー、信長強いわ。そのまま順調に落としてくれ。兵糧がちょっと怪しくなってきたね。あと7ヶ月、1ヶ月で5万ぐらい減ってるから、 7×5735、 ギリギリだね。兵糧ギリギリだ。だったらこのままでいいかな。よし、このまま行くぞ。ちょっと待って、交渉できないか見てみよう。交渉、今北条と戦ってるんだけど、もう兵糧ギリギリっていう話今したじゃないですか。ということは他と戦えないんですよ。南部と講和したい。講和というか、あ、南部とは今交渉持ちかけ中なんだね。で、長宗我部と仲良くしたい。同盟結びたい。長宗我部、はい。いいな、お政よ、我らに歯向かいしこと食い入るがよい。もうこの関係性グラフみたいなやつがさ、悪に振り切ってるんだよね。そんな悪さしたかな。悪さしたんだよな。だ、そう、協力関係を一方的に断ち切って断絶して、後ろから攻めかかったんですよね。もう無理です。手切れしちゃったからな、無理だな。仕方がない、このまま行きましょう。皆の力合わせよう。さあ北条氏政、対面戦意上昇。まだまだ戦争やる気満々だね。皆の力合わせよう。こっちは大義名分、あ、大義名分連打だ。士気が下がってるから、度重なる敗戦で。さあ斎藤利光隊交渉あるんじゃないか。交渉ある、よし、いいですね。はい、で秀吉隊が唐沢山落とせそうだね。いいよ。はい、唐沢山取りました。さあ大きく食い込んだぞ、北条領に。これで結城城とか岩槻小田城、もう一気に関東の中の方に進軍しやすくなったね。次どこ行くかなんだけど、できれば戦場上限が高い城に行きたいね。北条もそんなに兵出せないんで、ちょっと手前に戻って馬屋橋とかの方に行ってみようかな。信長と歩調を合わせて行ってみようか、手前から。さあ直江兼続軍も、到着しました。では、藤吉田城に向かってみよう。出陣します。さあ一気に城を落としていくぞ。はい、国峰城も落ちました。ちょっと時間かかったね、こっちはね。さあどんどん行くぜ。八方1万5000対8000で当たることになるのか。どっかに準拳場がある。あ、これだ、ここに準拳場があるね。これ壊しときたいな、信長で壊そう。出陣する。ちょっと準拳所先に壊していきます。壊せるかな、レベル6になったね。はい、あ、一気に壊れてる、いいぞ。この井伊直政、これより征夷大将軍を名乗る。あ、これ総武事例できる、ひょっとして征夷大将軍になったぞ。あれ、征夷大将軍になったらできるんだよな多分。あ、ない。なかった。ダメみたいですね。征夷大将軍になったらできるわけじゃないみたいですね。このまま継続しましょう。まあ、北条を滅ぼせばなんとかなるだろう。頑張ります。斎藤利光隊の交渉多分切れちゃってるんで、ああ、ないね。増援来るからね。強行するより水攻めの方がいいね。水攻めします。で、信長が準拳場を壊してくれて、あ、もうレベル1まで下がってる。さすが信長、いいぞ。これ、どこでも戦えるっちゃ戦えるけど。狭いな、この辺りの城。よし、箕輪城まで帰ります。ここで急に撤収するやつ。はい、長宗我部対島津の戦が始まりました。これ長宗我部についたふりするとかいう。さっきはすいませんでした、長宗我部につきます。力を貸します。まあ向こうも挟み撃ちにされちゃかなわんだろう。絶対偽りの同盟だってことは分かっているでしょうが、これで北条に集中できる。これで兵糧不足になるっていう可能性が減ったね。強行で39、よし、強行だ。北条の兵を減らしていけ。志果たさずして将は終えられぬな。長宗我部の軍は強いからやってらんないんだよな。
標高兵減っちゃうんで、こっちを水攻めしようか。水攻めできる城は全部水攻めしよう。水没させていこう。城下町が使い物にならなくなるかもしれないけど、知ったこっちゃない。水攻めだ、水攻めだ。さあ、南部と交渉、講和の締結見返りに金銭3000。まあ、ほぼ無償ですね。一応金取ったっていう建前が欲しかったようです。承諾。オッケー。これで北条以外敵がいなくなりました。周り全部敵だったからな。ちょっと前まで。はい、つつじヶ崎は、水没しました。山ん中だと思うんだけど、どうやって水没させるんだろうね。川を使ってるのかな。ご命令を。信玄堤を壊したのか。そうか、堤防を壊したんだね。ちょっと兵糧買っとこうかな。全然ちょっとじゃなかったね。所持金9円になっちゃった。もう何も買えない。井伊直虎の寿命までに果たしてゲームをクリアすることは可能なんでしょうか。急ぎたいな。さあ、戦だ。士気なさらずとも我らの勝ちは揺るぎません。いいぞ。いやー、秀吉強い。素晴らしい。さあ、次は信長だ。皆の力合わせよう。大義名分。北条の城硬いね。全然落ちないぞ。龍蔵寺まだあったのか。はい、箕輪に5万8000人が攻め込んできました。1部隊足りてないかな、この部隊。あ、でも8部隊あるね。戦場は狭く勝敗の行方は分かりません。さあ、ノブちゃんもう一回お願いします。まあ、6点魔王を使っていけばなんとかなると思う。対面がちょっと一部切れちゃってたね。まあ、足軽精霊まだ入ってたから大丈夫だけど。さあ、それじゃあまず部隊の強さ確認しましょう。信長隊の方は攻撃力、100、230ぐらいかな、平均で。敵方は？あ、敵はそんなに強くないですね。能力3桁切ってる武将が多いようです。どう戦おうかな。まあ、やっぱり基本的にはゲージ貯めて信長の6点魔王を使ってから突撃したいところだね。はい、できました。今回もね、信長の技能、6点魔王、味方の攻撃防御アップに敵の速度ダウン。これを使って戦っていくために、後ろに3つ、先方ゲージ増加速度が上昇する鐘を置きました。あとはね、川でも移動速度が落ちない鳥。まあ、結構最近よくやってる作戦だね。これで行きましょう。信長頼りの戦術です。信長任せ。まあ、これが一番ね、間違いないと思います。さあ、下がれ下がれ。相手は、特にこれといって、罠とか置いてないみたいだね。さあ、一列に並ぶんだ。ちょっとずつ向かってきてるみたいだね。もう単純に6点魔を使ってぶつかれば良さそうだ。さあ、前進しろ。6点魔を消費ゲージ8ってまだ打てないんだけど、結構時間経ってんのに。重いな。強いけど重いね、やっぱりね、コストがね。おとり挑発。ああ、よかった、信長入ってない。柴田勝家おとり挑発で引っ張ったら自分がやられちゃうと思うんだけど、大丈夫ですか。攻め込め。さあ、もうすぐ6点魔王撃てるぞ。はい、6点魔王。さあ、殺せ。めっちゃいいタイミングで入ったぞ、これ。はい、あっさり一部隊回想させることができました。もう信長もうおとり挑発突撃しちゃおう。全員で戦った方が強いだろう、もうこれ。さあ、やっちまえ。この7500人を回想させるんだ。ちょっと待って、奥の1万人とちょっと戦うの嫌だね。ちょっと下げようか、みんな。はい、おとり挑発の部隊あっさり、回想しそうです。いいね。信長は西の端から向かわせようかな。薄くなってるところからね。はい、6点魔王もう一発撃ちます。頑張るな。結構頑張ってんな。よし、これで、全滅させることができました。一人も逃してないんじゃないか、今回は。だ、結構兵削られたかもな。しょうがないとはいえ、どうかな。16000人。まあ、16000人で5万8100人殺せたならいいでしょう。このペースで殺し続けたら関東の人口ゼロになるけど。この頃の日本の人口何人だよ。さすがに違和感を感じ始めたんだけど。前回もう15万人ぐらいやってるんだけど。大丈夫かな。日本人いなくなっちゃうけど。大丈夫ですかね。ちょっと不安ですね。はい、辻ヶ崎。水攻めで落としました。さあ、次だ。次は八王子。さあ、ちょっとずつ前進できてるね。いいぞ。はい、馬屋橋も水没させました。城全部水没させてるんだけど。皆殺しにして城は水没させるって。もうめちゃくちゃなんだけど。相当恐ろしい奴らですね。奴ら支配しようとする気がないらしいぞ。全てを破壊しようとしてる。怖いよね。
敵に回したらだいぶ怖いよね。土地が欲しいんじゃないのかみたいな。理解できないだろうな、もう何も。はい、ミノワも水没しました。いいぞ。我が領内に敵が迫っております。うわ、宝珠うじてるの6万、ちょっと勝てるのこれ大丈夫？ちょっと怪しいですね。確認しましょう。馬屋橋は1万8000対1万3000で当たれる。あ、もうこっちの準賢者効果の方が強いんだ。うじてる隊は？あー、結構強いですね。宝珠うじてる。攻撃力113、防御104。あ、そこまででもないじゃないか。もうちょっといけそうだね。ギリまで行こう。待てば待つほど北条の兵力は回復してしまうからな。さあ来たぞ。これ多分戦わずに勝てるんじゃないかなって思うんですけど。あ、戦わずに勝てたね。兵数差がかなりついちゃってるんで普通に勝てました。わしの作るよ。6000人で3万人倒せた。うまいうまい。いいよ。いや、秀吉と信長のコンビが全く負けない。戦に負けない。ゲチよ。南部は家康が返してくれたし、やっぱこいつらを倒せたのが一番良かったね。こいつらを倒して家臣に加えられたのが。さあ、ちょっと準賢所とか建てていきたいかなって思うんだけど、もう少し踏み込むつもりなんだよな。ゴズメ出せるかな。一部隊ぐらいゴズメ出せたら出したいな。まあ何でもいいから出しちゃえ。よし、北条隊、まあ、いつも忠誠度低くなりがちな北条高広軍出していきます。皆の力合わせよう。よし、前は勝ちたぞ。これで美濃はもう落ちるね、飛び地なんで。さあ、わしらの勝ちじゃ。次、八方。あ、ちょっと待て。唐沢山に軍が来てるな。唐沢山行こう。うわー、佐竹義重か。これは強そうだな。強いね。北条氏国。佐竹義重。まあ、うちの秀吉隊も負けちゃいないでしょう。この前行きます。長宗我部が島津と争ってる間にね、北条戦終わらせたいね。もう勝って勝って勝ち続けてるから、相手の士気もガタガタになるはずだしな。さあ来るぞ、佐竹義重。早いな、進軍が。勝敗の行方分かりません。あ、しまった、対面入れてねえや。いや、まあ勝てるだろう。さあ相手は佐竹義重。回戦が多くて疲れるな。まあまあ負けることはないでしょう。舞台の強さ確認します。こちらは、あ、相当強いんだね。秀吉隊、秀吉に吉川元春、真田昌幸に馬場信春、斎藤智信に。いや、これは本当に強い部隊だ。相手ももちろん強いんだけど、まあ初戦は関東オールスターですね。関東だけで戦ってきた北条の弱さだ。人材強いんだけど、うちみたいに日本全国つつ裏裏で戦ってきた部隊には勝てないですね。で、どう戦おうかな。真田昌幸の表裏卑怯のもの、敵の速度攻撃式徐々に低下。これかな。多分これ強いんですよね。あんまし分かってないんだけど。まあそれか秀吉の大返しでもいいんだけど。大返しも悪くないな。はい、できました。今回はね、真田昌幸の表裏卑怯のもの、敵の速度攻撃力は大ダウンする。さらに士気も下がるんだね。この技能で戦うためになんと後ろに4つの鐘を用意しました。これで戦法ゲージをね、大きく上げて、技能連打で戦っていこうと思います。もうそれ以外には何もね、軍技力使えるポイントがなかったんで鐘だけです。まあ真田昌幸の器量にかかっていると言ってもいいでしょう。さあ行くぞ。ちょうどここに川があるんで、この川の手前に陣取って、まあ、騎馬鉄砲隊が結構いるみたいなんで、鉄砲を撃ちつつ戦っていくといいかもしれないね。鉄砲系の技能ももう完成してるし。さあ、下がれ下がれ。敵の罠がさ、見えない上に非常に強力だから、大使は結構下がって戦うのが有利な局面が多いね。まあもちろん敵に呪しがあったり、そう一筋縄にはいかないんだけど。さあ、表裏卑怯のもの、7ゲージだね。大返しが6か。さあ、来たぞ。雨が降ってて鉄砲撃てんな。敵の居場所が知れました。参ったね。さあ、そろそろゲージが溜まるぞ。はい、表裏卑怯のもの食らえ、突っ込め、今だ。めちゃくちゃ綺麗に通りました。さあ、敵の攻撃力50とかまで下がってるぞ。いいぞ、いいぞ、いいぞ。今当たるんだ。川の上で身動きが取れないところに当たっていく。排水の陣とか言うもんな。全軍突撃だと。ちょっと待て。想定外の来たな、ちょっと。まあ、大丈夫だと思うんだけど、多分大丈夫だよな。ちょっと西の方が危ないな、馬場信春のところが。少し下がるか。
東若手この手前の280にやれればちょっと楽になりそう。いやー結構これはお互いに兵をすりつぶし合う感じの戦いになってしまった。あんまり想定してないぞこういう戦い方は。東がちょっと危ないんだよな。舞台が後ろ向いてるやつがおる。あやめろって、ちょっと待って、金狙われとる。やめてくれ。金がちょっと下がろう、ちょっと下がろう、全体ちょっと下がろう。表裏卑怯のものがうまく使えない。西に行こう、西に。東は3部隊で守れる。いや西が相当まずい、西が相当まずい。ギリまで下がってくれ。表裏卑怯のものを打ち込むんだ。真田昌幸をその佐竹義重隊に打ってほしい。微妙に入ってない。はい、表裏卑怯のものさあ当たれ、当たってくれ。いやー苦しい。東が4部隊対2部隊なのに全然終わんないのが苦しい。これ勝てるか、大丈夫かこれ。非常に危ないんだけど。よし佐竹義重をやれ。もう対象狙いで構わん。よし、なんとかなりそう、なんとかなりそう。捨てがまりだと。逃げてた逃げてた、よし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 、守ったぞ。金はなんとか守ったぞ。危ねえ。表裏卑怯のもの効いてるのかなこれ。なんかいまいち効果を実感できないんだけど。いやもちろん効いてないってことはないんだろうけど、ずっと雨が降ってて鉄砲撃てんのよな。そしてよしよしよし、いいぞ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 。秀吉隊がまだ3000人いるからちょっと安心ではあるね。戦いやすい。敵の真ん中にいる吉川元春にひたすら技能を使わせて戦わせ続けてます。もうこうするしかない。あやっと雨やんだか。あやっと雨やんだな。鉄砲が撃てるようになった。よし、あとはちょっとでも数を減らすんだ。遠くから鉄砲撃て、川の向こうに渡るんだ。いいぞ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 。北条氏国をやれればだいぶ楽そうだね。よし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 よいよ。さああとは兵数少ないやつら無理すんな。いいぞいいぞ。わあ160人しかいない。この25人やりたいな。こいつをやれ、こいつを。大返し大返し、はい、移動速度アップ。さあやれ。はい、川の上で打ち破りました佐竹義重。いいね。ただ秀吉隊はもう戦えなさそうだね、残念ながら。さすがに撤退かな。さあめちゃくちゃ調子いいぞ、回線が63000人。もう後ろに兵いないだろって思いたいんだけど、後ろからポコポコ生まれてくるからな。雨の後のタケノコのように。なんか北条一門が一人裏切ったんだけど。ついに一門が裏切り始めました。いいぞ。お家が傾いてる証拠だ。向こうから仕掛けてきたんだもんな。秀吉一回返します。さすがに2万人じゃ戦えないよね。いや戦えるかな。いや一回返した方がいいね。ちょっと城から出直しさせよう。今度は4万5000人が来るのか。さあ来たぞ。これ勝てるか。勝敗の行方は分かりません。罰勝て。はい、負けました。あ、これ良くないですね。これ良くないですね。まあ、いけるだろうって思っちゃった。あの、人数合わせの舞台だったんで、回戦するのが面倒だなって思ったら。ああ井伊直虎病だって、また。いやー、いかんぞ。井伊直虎今どこだ、今、やられたな、井伊直虎。っていうか、今、打ち破られた舞台の中にいた気がする。準検所建てます。これまだ長引きそうだ。国境線を準検所で埋めていく。ちょっとなんか兵糧的にも兵数的にもだいぶ戦を継続するのが苦しくなってきたね。一回出直したいね。どこまでで戦をやめるかだな。直江兼続隊が跳ね返されたら おしまいかな。まだ信長が元気だからもうちょっと頑張れるね。よし、もう対面打っとこう、忘れちゃうから。猛攻号令、先方ゲージ増加速度上昇。この志さらに徴兵号令、これ打っとかないと。これもっと早く打ってくればよかった。あとは足軽精錬だな。多分馬術朝礼も強いんだけどな。騎馬隊の移動速度上昇、まあ、足軽精錬だね。足軽結構入ってると思うし。うっしーぞ。これちょっと立て直したいところ。強行で53、長いな。本当に硬いな。北条の城どうなってんだこれ。さあ信長前進してくれ。ちょっと東の方に目線を変えてみようか。敵がなんか短い移動距離で守れちゃうとちょっと困るんだよな。よし、祇園城行ってみよう。交渉ないのか。40日
兵糧がいくらあっても足りないな。ずっと籠城戦されてる。苦しい。北条の方が苦しいと思うけどね。もう助けは来ないぞ。なんで4万5000人も用意できるんだよ。この5人を呼んで。おかしいだろう。ちょっと5詰め出します。一回ちょっと全員撤退させてやり直しにしようかなって思ったんですが、家康連れてきてしまおう。最強の部隊1個作るか、絶対に負けない部隊。海戦必ず勝てるマン部隊作ろう。兵数マックスで8万4000人持って出ちゃおう。ひょろ足りるかなこれ。めちゃ強い部隊集めました。秀吉と家康が同じ部隊に入ってます。相当強いぞこれ。だと兵糧買わないと持たんな。さあ次の城に着いたぞ。わあまた60日かかる水攻めだ。沈めろ。北条の城は全部沈めちまえ。お、士気の差だと我らの勝ちは揺るぎません。いいよ。よし、来た状態勝利。八方城落とせないのかな。強行73日。もう無理ゲーなんだけど。どんだけ硬いんだよ。あ、南部北条が始まった。マジでどうしよう。不参戦だ。え、待て待て待て。美味しいとこだけ持ってかれるやつ始まったんだけど。それあんま美味しくないそれ。おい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 。あ、でも。小浜城。あ、これ居城じゃないか、宇治政の。1万人いる。まあ、それやってくれるんだったらありがたいっちゃありがたいかな。じゃあ西から行こう。こっちは積極的に。北行かなくていいや、じゃあ。直江兼次さん、あと何日かかるんですか？あと3日。よし、いいぞ。よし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 。ちょスピード感重視で行こう。南部に取られる前に。パチドキを上げよう。オッケー。で、韮山城と下田城、ここは飛び地なんで、もう残して先に進んじゃおう。これ多分今行かなくても後でいつでも多分取れるんで、なんだったらなんか適当な5詰めで、まあ、出られそうなのがいないけど取れると思うんで前に進もう。ちょっとそのなんだろう、領土を寸断する形で城を取っていこうか。八王子とかも残してもいいかもしれない。兵糧だいぶやばいな。それにしても兵糧やばいな。関東の米を刈り取るしかない。城を一つでも多く落として米買おう。米を買おう。あ、全然買えない。2万しか買えない。お金が足りない。お米が足りない。進め。皆の力合わせよう。種もみを奪え。北条の民の城を沈めて民を皆殺しにして廃墟にしてしまえ。城は全部廃城だ。北条が勝っちゃって南部弱いな。思ったより南部弱いな。おいで54。時間かかるね。白い子とその2ヶ月ずつかかる。さあ秀吉の最強部隊が来ました。どこ行こうかな。結城城でいいね。結城城から順番に1個ずつ城を落としていきます。この知恵で。はい、いいよ。1万人死んでもまだあと7万人いるからな。敵のこのなんていうか出撃してきてる部隊の人数を減らすのに秀吉隊を使いたいね。っていうかどんだけ出てくんだよ。3万7000人がまた来たんだけど。ちょっと待って、おかしいだろ。我の勝ち揺るぎません。八方城狭い城みたいだね。いいぞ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 。ここでかなり打ち取ってくれてる。尊重して頼む。よしよーいよ。あー強い。やっぱりこうやって海戦用の部隊と城落とすだけの部隊と分けるとだいぶ都合がいいね。信長隊ももう人口が足りないからな。2万8000人しかいない。なんでさらに4万人出るんだよ。ああ間に合わなかった。間に合わなかった。ついについに井伊直虎が行ってしまいました。急いだんですが間に合いませんでした。行っちまったか。小田原城で死んだんだね。もう天下を目前に控えたところで、まああとは井伊直政がやってくれるだろう。いやこれでも逆にさっさと、全然さっさとじゃなかったけど家督譲っといてよかったね。これ中制度とか大丈夫なのかな。あ、大丈夫だね全然ね。くそー、もう急ぐ理由がなくなってしまったじゃないか。あ、まだでも行きたいな。もう5詰めは出ないのか。なんか出してみよう。あーでも兵糧が持たないな。もういやいや、も持たせる。兵糧は持たせる。あ、いい舞台出るね。斎藤利光隊もう一度出します。何度でもだ、何度でも出すんだ。はい、八方城落ちました。オッケー。
地味にいい活躍をしてくれてる。これ武将の首全部飛ばしながら進んだ方が良かったかな。片付けない。もうこれ交わすることないだろうきっと。よし次は押し城だ。はい、祇園城も落ちましたね。次はどこだ。織田城広い城だね。進め。じゃあ信長は宇都宮行って秀吉は勇気落としたら織田城行こうか。勝敗がいかに転ぶかは采配次第でしょう。まあ大丈夫でしょう。はい、この勝ちが。ああ、いや相当やられたな。よしよしよし、いいよいいよいいよ。ある程度秀吉隊以外は兵数減っても大丈夫。あの兵糧の問題があるから、なんだろう、こっちの3万人と向こうの3万人で総裁できるんだったら死にながら戦いたい。口減らしをしながら、できれば口減らしをしながら戦いたい。兵たちには聞かせることはできないけどな、こんな恐ろしいこと。よし、しょうがないからな。あ、なんか来るぞ。2万2800人が向かってきてる。北条家の軍勢が目前に迫っております。戦場は狭く勝敗の行方分かりません、分かりません。え、秀吉対絶対負けないと思うけど。1万対1万か。相当強い部隊揃えてきたんだぞ。こちらの部隊は、攻撃力が、130から160ぐらいまでいるね。敵は、敵もそこそこ。いや、そんなに強くないね。まあ、北条綱重に佐竹義重。まあ、相手のエース2人が入ってる部隊だね。まあ、家康で三河魂使えば勝てるんじゃないかな。表裏卑怯のものは、今一つ、なんか効果を実感できなかったけど。あ、強かったんだろうけど。そう、僕には分かんなかったですね。さあ、どんな戦い方しようかな。はい、できました。今回もね、強い技能を持った秀吉や家康、真田、正幸がいるので、金を3つ置いておきました。技能を使って戦っていきましょう。さあ、行くぞ。とにかく部隊の階層だけは避けないと兵数がゴリッと削られてしまうんで、気をつけたいね。さあ気合を入れろよ。家康を中心して戦うんだ。相手も鐘を鳴らしてるみたいだね。相手はただそんなに強い技能はないんじゃないかな。どうかな。三河魂の範囲に入れるようにちっちゃく固まっといた方がいいね。三河魂だいぶ重いな、コストが。来ない来ないんだけど。どうしよう。まあ変に前に出て敵の罠も踏みたくないからここにいよう。さあ、三河魂の範囲に全部隊が入ったぞ。そして来ないな。どうしようかな、来ないな。参ったな。ご命令を。ちょっと一部隊だけこっち向いとこうかな。金壊されたくないね。これ前出てこないパターンか。いかん、長期戦で農兵に疲れが見えている。ちょっと騎馬鉄砲部隊が一部隊いるんで、前に出て鉄砲撃ってみよう。いたいたいた。さあ撃てー。一発撃つんだ。一発撃って、いいよ。いいぞいいぞ、そのまま撃ち続けるんだ。いいぞいいぞ。相手動かないじゃないか。さあ釣れたぞ、釣れた釣れた。逃げろ、来るぞ。めっちゃ釣れてる。ご命令を。相手立ち止まったか。さらに鉄砲撃つんだ。まだまだ撃っていいぞ。敵の居所知れました。鉄砲撃ててるもんな。来るぞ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 。ギリギリで使うんだ、三方魂。なんか敵ちょっと進んでは止まりを繰り返している。やりたい。ここだ、三方魂。さあ丁寧に当たるぞ。こっちの大将秀吉、秀吉前に出すぎるんじゃないぞ。だけど三方魂中にちょっとでも当たっておきたい。うわー、北条綱重対4500って正気かよ。ちょっとしんどいなそれ。そうか、他の部隊の人数が少ないんだこれ。代わりに西は下がりながら戦うしかないね。いいよいいよ。北条綱重隊には吉川元春隊に技能を使わせながら当たらせよう。金が1個壊される。まあ、しょうがないね。大返し使っちゃえ、大返し使っちまおう。もう北条綱重隊無視でいいや。敵の対象隊探そう。どれだ敵の対象隊。これだ、この270人。突っ込め。もう大返しで追いかけて捕まえちゃおうぜっていう、この方がいい。いかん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 、逃げろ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 。よし、全員で北上しよう。潰せ潰せ潰せ。
こんなまともにやってられっかよ。あ、いかんいかんいかん。いかん、捕まってる捕まってる。ここに3000人いるってことは他が薄いってことなんで。力負けするとはな。みんな捕まえろ捕まえろ捕まえろ。そいつをやれ。いいぞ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 。さあ追いかけっこが始まった。走れいいぞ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 。よしやれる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 。オッケーオッケーオッケー。はい、大返し。さあ速度アップ。もう逃がさん。やりました。いや、なかなかいい戦い方だったな。ひどい。まあまあ、これがいい家の戦い方よ。あんな敵のエース部隊にさ、戦力を集中した5000人みたいなのやってらんないんだよ。よし、敵の大将は返してやろう。あー、ついに籠城せずに一個城落とせた。これはうまい。やっとだよ。即テロテロリロリン。さあ次だ、江戸城が見えました。江戸城へ行きましょう。江戸城取っちゃえば東側と西側でまた分かれるんで、敵の領土がここでちょっと分断していきたいね。分断作戦だ。はい、というわけで今回はここまでです。ついにね、北条の領土の奥地まで進軍することができました。そろそろね、総武事例も見えてきて、エンディングが見えてきました。というわけで今回ここまで。ご視聴ありがとうございました。よければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。